はいはい、どうもこんにちは、松尾酒造のこれ知ってますの今日シャツクール、これ見てください。これね、シャツクールって言うんですけど、何がすごい、僕ね趣味ゴルフで、ゴルフ大好きで夏場よく行ってたんですけど、このシャツクールっていうのね、キャディーさんが持ってたんですよ。これ涼しいですよってこう服にシュッシュッシュッとこうかけるんですけど、これを肌にかけて、ちょっと痛いんです、肌にかけて痛いんですけど、シャツを服の上からかけるとめちゃくちゃ涼しいんですよ、これ。ほんでね、普通の、まあ、シューッとかけて涼しくなるやつ、一瞬涼しくなるやつあるんですけど、何がすごいって、かけるでしょ、涼しいのが持続するのと、ちょっと時間を置いてから、シュッてまた涼しくなるんですよ、これ。これすごいですよ、ほんまに。シャツクール。これ。僕ね、これね、小林製薬さんがやってるんですけどね、これは本当にすごい。もうほんまに涼しいですから。もう服の上ですよ。だから、暑いからね、こう、なんて、インナーも着たいし、そう、インナーでシュッシュッとやったら、ここは涼しかったです。その時、シュッシュッとした時も涼しいし、ちょっとしたからまた涼しさをスッと感じるんですよ、これ。ねえ、そら、キャディーさんも使います。これ、絶対ゴルフ場で流行りますよ。売ったら。もうこれ、ゴルフ場で販売するべきですね、これは。間違いなく。まあ子供たちと遊ぶ時もいいでしょうけど、この夏にもう終わりでますけど、このシャツクールはもう僕の一番の一押し、これキャディーさんにしてもらいました。シャツクール。マスターズゴルフクラブのキャディーさん。今度押さえたかな。これよくいいですよ。紹介してます。どうもありがとう。松尾酒造のこれしばシャツクール小林製薬さんでした。どうもありがとうございます。今日も、おほほ。ネタにすんで、これ。